なんだよ四万十川の柿の木玉虫。これも葉っぱが出たばかりなんですけど、本当に柿の木みたいな柿の葉っぱが似てるんですけど、葉っぱの表面に粗い毛があって、紫って忘れなぐさやなんかの仲間ですね。それの樹木の割と珍しいんですよ。それでチシャっていうのはレタスのことをチシャって言うんですよね。それでレタスみたいにこうザラザラしてるんですよね、葉っぱの表面に。それチシャの木って言うんですね。それ葉っぱはやっぱり柿の木の葉っぱに似てるんで、まだこれ新芽が出てこれから大きくなるんですよ。まだ可愛いです。